Anno Hideaki. 地球が崩壊した近未来、人造人間を操る3人の少年少女たちが襲いかかる謎の巨大物体と戦いながら成長していく話題のアニメ、新世紀エヴァンゲリオンの監督である。ジャンヌさん、ビッグになりましたね。ビッグ、これがなんであんまりビッグって感じしないですけど。だって私なんか旗で見ていてすごいなって、アニメ史以外のところでもなんか庵野秀明今若者に大人気みたいな。あんまりピンとこないですね。あ、そう、うん、でも以前に比べてなんか注目されてるでしょ。注目あされてんのかな。でもあんまり本当にピンとこないんだよ。あ、そうなんだ、うん、そもそも映画に興味を持ち始めたのっていつ頃なのかな。いや、子供の時から映画じゃなくてね、テレビばっかりだったんですよ。テレビっ子だからね、うん、それはアニメとか特撮とかが中心。うん、他のドラマもそれなりに、うん、いわゆる普通の子供として育ってたんですけど、うん、うん、やっぱ特撮もんとかヒーローもんとかに憧れてたけど、やっぱそういうのはね、やっぱやろうと思わなかったね。ヒーローもの、うん、あ、でもね、高校の頃になるとフィルム回したくなったんですよ。8ミリ実写の方の。そうそうそう、8ミリ、うん、アニメも実写も両方とも。へー、突然突然誰かの影響を受けて。いや、自分でも作ってみたいっていうのがあったんです。そうね、あ、そういう欲求が出てきて、でそういうのやってたのかな。なんかごっこがなんか講じてそっちに行ったような感じだな、うん、多分。やっぱりあれかな、最初はなんかあの動く絵を作るときってパラパラ本みたいなものを自分で描いたりとか。そうそうそう、国語のね、教科書がね一番あったんだよ。社会科もね、暑いのは暑いんだけど、あれ端っこの立ち切りのところに耐えてお偉いさんの写真とか載ってるじゃないですか。あれが邪魔でね。なるほど、国語の教科書それがないんだよ。パラパラしやすかった。そうそうそう、最初に撮ったのがあの下手な鉄砲カズーちゃんたる。いや、高校の時にその前にちょっとやったんだけど、うん、それは今フィルムがもうどこにいたか分からなかった。で、あの作品っていうのは浪人時代。そうそうそう、そうっす。浪人してる時に、まあなんかな、本当は勉強しなきゃいけなかったんだけどね、うん、そんなことばっかりしてたからね、うん、やっぱ好きだったのかな。勉強よりはね、勉強はつまんないですよ。まあ、面白い勉強もあるけど、大抵の勉強つまんなかったからね。うん、私でもあの下手な鉄砲カズーちゃん当たるって初めて見てびっくりしちゃった。なんかね、懐かしかった。なんか昔こういうのあったような気がするんですけど、うん、まあ昔あったんですけど。あれって何に書いて動かしてるんですか。あれは大英の計算用紙。ダイエーの計算用紙。ダイエーってスーパーの。そうそうそう、あの計算用紙。うん、で、あの一枚一枚撮影して。そうそうそう。へー、まだね、まあ専門的なタイムシートとかそういう存在も知らなくて、うん、勘でやってたってですよね、書き送りってやつ。実製作のグループっていうのがあって、うん、まあ、そこでやってた。あ、個人で作ったのをみんなで撮影したの、そういうやつ。あの時に、あの時かな、あの監督かなんかね、庵野っていうこう名前が出るよね。はいはいはい。あれ、あのサインって今も変わらないですね。変わらないですね。中学の時から全然変わってない。はあ、 ANN ってなって、うん、中学の時に、そう、あの美術部行って自分の絵描くじゃないですか、うん、するとなんかそれなりにカッコつけてサインとかいるでしょ、カクカク油絵にね、うん、その時のやつがまだ。働く車っていうのは子供の歌だから、なんだっけな、あれ、丈夫なタイヤ。そう、丈夫なタイヤ。全然違う、ごめん。全然違う。いや、車、私だって車がよく動いてて、車がビニョーンとかなったりしてよく動いてて、あれ主役タイヤだったのかと思って、結構もう一回見ちゃった。でもあの動きってなんかすごく滑らかで、なんかね、あの子供の時に見たね、外国のアニメ見てるみたいだった。 あれね、まあ専門的に言うと全部一コマ作画だから多分滑らかなんです。一コマ作画だと滑らかなんですか。滑らかなんです。どうして。どうしてって、一応フィルム24あるでしょ、うん、フィルム24のうち24全部動いてるからね、うん、普通のアニメっていうのは24のうち 8枚なんですよ。8歳20歳だから3コマなんです。それを一コマずつ動かしてるから。そうそうそう、だから普通のやつのテレビの普通の3倍のスピードで動いてるんですね。はあ、
まあ、3倍というのはちょっと変だけど、それ結構技術高かったんじゃないですか、大学生の技術にして。うん、みたいですね。なんかね、当時はそんなに思わなかったんだけど。で、評価は？評価、あれは U もらいましたよ。あれは何、一人で作ったんですか？あれは一人です。そうなんだ、うん、なんか私、へえ、アンノさんもこういうのを作ってた時代があったんだなと思って。こういうの作ってた時代が、うん、すごいなんかびっくりしました私は。そうか、でも僕らの頃は普通だったけどね、ああいう風に実製作やってたの。またヒーローに憧れる庵野監督はアニメだけではなく大学時代仲間の作る特撮ものにもスタッフとして参加。その中の一つがこの愛国戦隊大日本。あい、アニメから慣れてこの特撮ものの話なんですけど、あの、なんだっけな、はい、愛国戦隊大日本、あれは私はバトルフィーバー G を思い出してまあ戦隊もんだからね、往年のあれ、あれは安野さんは手伝いの手伝い、うん、あれで、何でしたっけ、メカデザインでしたっけ、デザインとか、まああと工学の工学作画っていうか、まあ、そういうアニメの部分とかですね、うん、あとは着ぐるみなんか入ったりですね。ですか、うん、何色に、いや、ね、そっちじゃない、ロボットに入ったり怪人の方に入ったり、あとナレーションもやってなかった。あ、ナレーションもやってる。神風武士は有事に備え日夜体を鍛えていた。苦しい戦いは今始まったばかりなのだ。三国を守れ大日本。あのナレーションでも雰囲気出てましたよね。あ、いや、一応大平と雰囲気やってみたんですけど工業機ねそれぞれのマシーンが合体してロボットになるでしょ、うん、あれ何で作ってるの。紙に普通にこう、だからえって何でくっつけてるの。ボンドとか、 なんかペーパークラフト。